どうも、モルモラットです。今回は診断で登場したゲートガーディアン新規を使ったワンキルをご紹介。普通にゲートガーディアン並べてもきついからね。しょうがないね。例によって細かいレシピは最後にして対戦へ。対戦よろしくお願いします。こちらの先行。ネオスペースコネクターを召喚して効果でアクアドルフィンをリクルート。アクアドルフィン効果で手札を捨てて相手の手札チェック。その中から選んだモンスターが場の自分モンスターの攻撃力以下なら破壊。戦士族2体でイゾルデをリンク。お前が遊戯王だ。リンク成功時に戦士族をサーチ。起動効果で装備カードを4枚墓地に送りレベル4戦士族をリクルート。終末の騎士が特殊召喚に成功したので闇属性をデッキから墓地に落とす。横綱を P ゾーンに置いてゼピュロス効果でバウンスして蘇生。レベル4モンスター2体でギュガレスをエクシーズ。蘇生効果を選択し素材を2つ外し素材になっていた終末の騎士を蘇生。終末の騎士にターン1制限はないので再び闇属性をデッキから墓地に。炎属性を含むモンスター2体で引いた。さらに魔法使い族を含むモンスター2体でセレーネをリンク。セレーネのリンク成功時に場と墓地にある魔法の数だけカウンターを置く。そのままカウンターを3つ取り除いて墓地から魔法使い族をリンク先に蘇生。サモンプリースト効果で手札から魔法カードを捨ててレベル4モンスターをリクルート。レスキューフェレットをデッキに戻してリンク先に合計レベル6になるようリクルート。2体目のセレーネを出してカウンターを取り除いてサモンプリースト蘇生。イゾルデのコストがセレーネのコストにもなるの美しい。コストで墓地に送っていたガスタへの追い風を除外し、手札から風属性を捨てることでガスタ魔法をサーチ。イゾルデのコストがサモプリのコストにもなる。あいつ1人で何枚カードを動かしてんだ。パスファインダーをリクルートしてそのままリリース。効果でフィールド魔法をサーチして発動。ラビリンスボールシャドウの起動効果で3マシンのうち1体を魔法穴ゾーンに。合計レベル6でメタファイズホルスドラゴンをシンクロ。手札を1枚デッキトップに戻してゾンビキャリアを蘇生。チューナー以外の源流族を素材に招福をシンクロ。招福効果で場のカードを1枚破壊し墓地のレベル4以下モンスターを蘇生。パスファインダーもターン1じゃないのでリリースしてフィールド魔法をサーチ。ラビリンスボールシャドウはターン1効果なので再発動すればまた使える。起動効果で別の3マシンを魔法穴ゾーンへ。カード名が異なるモンスター2体でクロシープ。場のサンガとヒューガを除外するという条件でライフマシンは特殊召喚できる。リンク先に融合モンスターが出たのでクロシープでレベル4以下モンスターを蘇生。ライフを半分払いレベル6以下モンスターを対象にすることで墓地からデストルドを蘇生。ライフマシンで3マシンの名前が記された魔法をサーチ。フォースオブガーディアンで相手ライフを半分にし相手ライフ分ライフマシンの攻撃力を上げる。エンチェントフェアリーをシンクロして効果でフィールド魔法を破壊し別のフィールド魔法をサーチ。ブラックガーデンを発動して効果モンスター2体でコーディネラル。モンスターが出たのでブラックガーデン効果で相手の場にトークン生成。コーディネラル効果でリンク先にいるモンスターのコントロールを入れ替える。ブラックガーデンで場の植物族を全て破壊しその合計攻撃力を持つモンスターを蘇生。墓地からカードを7枚除外して白雪を蘇生。レベル4モンスター2体でホープダブル。ホープダブル効果でダブルアップチャンスをサーチしホープエクシーズモンスターにチェンジ。ホープレイブイ効果で相手モンスター1体を破壊しその攻撃力分のダメージを与える。くたばれライフマシン。対戦ありがとうございました。対戦よろしくお願いします。こちらの先行。ライフマシンでサーチしたフォースオブガーディアンを使った後、バフされたライフマシンを相手に送りつけてホープで爆破するワンキル。効果の性質上相手ライフが573億だろうが14万3000だろうがキル可能。そしてイゾルデさえ成立したら基本決まったルートを走るだけなので初動が多い。手札に抱えちゃいけないカードはあるものの手札次第でケアできて、状況次第で展開を変えたらなんとかなったりする。終末の騎士で落とす順番とかな。相手地獄みたいな手札だが最短でうらら落とせてよかった。アクアドルフィンは誘発チェックだけでなく手札にあるコンボパーツを墓地に落とせたりもするので、ネオスペース初動は一番理想的なスタートと言える。これでルート入った。完走できるかは G のドロー次第。合体マシン、そんなものはない。妖刀竹光が墓地に送られると竹光カードをサーチする。これでサモプリのコスト1枚確保。ラビリンスボールを素引きしていた場合、ここのゼピュロスでバウンスしてやると魔法穴ゾーンに置く効果を再利用できて無駄がない。で奇跡的にスーガを素引きしていたので合体マシン降臨。登場演出ないの悲しいな。合体マシンはデッキ以外の3マシンを除外した場合のみ特殊召喚可能。コンボで使うメインモンスターゾーンはどんなに展開しても4つなので無理なく置ける。ガスタへの追い風を除外しイゾルデがサーチした横綱を捨てることで魔法サーチ。これでサモプリ2回分のコストを用意できた。ジュガレスにチェーンして包容か。甘いわ。合体マシン効果発動。合体マシンは場のカードを対象にした効果を3回まで無効にする。 G で包容3枚飛行が全部止められるということだ。合体マシンは可愛いだけの置物ではないのだよ。まあうららとか普通に投資質問ですけど。そのうらら利用させてもらうぞ。引いた効果で相手の墓地に存在する炎属性をリンク先に蘇生。引いたの枠はセレーネ素材になれる魔法使い族なら何でもいいけど、うららつってレベル4とエンチェントにするワンチャンでこいつにした。うらら前になんとかホープとライフマシンのサーチを完了しておきたい。対戦ありがとうございました。
対戦よろしくお願いします。こちらの先行、装備魔法は1枚、リクルートや墓地落とし先は初手によっては1枚まで素引きしてもケア可能、イゾルデになれる書道とラビリンスボールを引けていたら激アツ。ここでは装備魔法を1枚引いてしまったが、サモプリ2回分のコストがあれば問題なし。はい、合体マシンチャンス、手札の墓穴と合わせて安心して見ていられる盤面を実現。ここまでほぼ全部イゾルデがお膳立てしてくれた。イゾルデのおかげでした。変開幕。ラビリンスボールは除外状態の3マシンも受けるので合体マシンを出しても展開に影響はない。せっかくだから合体マシンとお見合いさせてあげよう。バクさん、対戦ありがとうございました。改めてデッキレシピ、コンボに必要なパーツの他は相手の誘発妨害とイゾルデになれる書道、素引きしたくないカードが多いので書道を増やしてデッキを厚くしてある、フォースオブガーディアン発動条件の都合上ゼピュロスで動いたが、素引きしても最初の週末でサイレントブーツ落として罠サーチすれば影響はない、ライフマシン以外のゲートガーディアンはワンチャンで入れただけなので、2枠を自己ケア要因と入れ替えて先行特化にする方が安全、とりあえず戦士族に耐え立ててイゾルデ作ろう、話はそれからだ、ちなみに純ゲートガーディアンはクッソ安いのでこんなデッキ作ってる余裕があるなら、純構築にしていっぱい合体マシン出してあげよう。というわけで今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。